なんか普通なんかケミカル、ケミカルか。コンカーボルトとケミカル剤をここにまとめて入れてて。中入れてます。10個ぐらい。で触れ止めワイヤー入れたな。はい。タイガーベースは向こうにあるやつ使うんで、でスリムダクトも基本的にはいらないんで。お願いします。もういってらっしゃい。